実はママにサプライズプレゼントがあります。はい、いいじゃん、持ってきて。はい、はい、何何買ったの。え、ママにプレゼントがあるんだよ。ママなんか欲しいのあるって言ってたっけか。言ってないね言ってないね。はい、それではママお願いします。うおー、自分で元気に出てプレゼント。よりくん TV です。はい、今回は、ママにサプライズプレゼントドッキリをしたいと思います。はい、なんでサプライズプレゼントドッキリをするのかと言いますと、ママがこの前3月の20日誕生日だったんですが、その時にママにプレゼントを渡してなかった。そうだね、渡さなかったので、なんかあげたいなと思ってたんですよね。いいじゃんね。そしたらママがこの靴をインターネットで見てて、あ、面白いねこれって言ってたのを思い出したので、こちらを内緒で購入しました。はい、はい、どんな、靴かと言いますと、いいじゃんこれ、靴を入れたら、あ、足を靴の中に入れたら自動でフィットするの。ビーって、靴紐とか結ぶ必要がない。はい、そういう靴です。靴紐が勝手にふいーって閉まる感じ。そう、靴紐っていうか、まあ靴全体が靴全体が足にフィットするの、ふいーって。はい、そういう未来的な靴です。ちなみにお値段は8万1000円です。はい、高かったですこれ。はい、ちょっとまあパパもね、中身興味あるから、ちょっとね、ママにプレゼントして、で一緒に見ていきたいね。はい、はい、では今から撮影があると見せかけて、ママにサプライズでプレゼントしていきたいと思います。ゆりくん TV。 はい、ゆりくん TV です。りくんです。なママです。やった、やった。はい、今回はふわって、ファミリーサッカーゲームね。ファミリーサッカー、ファミリーサッカーゲームでーす。はい、そうだね。今回はファミリーサッカーのゲームをご紹介していきたいとと見せかけて思いますよとしたと見せかけて、実はママにサプライズプレゼントがあります。いいじゃん、持ってきて。はい、はい、何何買ったの。ママにプレゼントがあるんだよ。ママなんか欲しいのあるって言ってたっけか。言ってないね言ってないねないよね。うん、言ってないね。お休みが欲しいとは言ってたけどね。うん、お休みは欲しいって言ってたね勝手に内緒でご用意いたしました。はい、こちら、じゃん。これ、ナイキ？そう、ナイキ。ナイキ？なんだと思う、中身。この前ね、ママがネットで見てたやつ。アダプト。そう、ハイパーアダプト。そうそうそう。ハイパーアダプト 1.0。 そうそうそう、あれ8万円ぐらいです。そう、8万1000円高いよね、やべー、これかっけーって思ったけど、いや値段もかっけーってなったそうだね、とりあえずブックマークだけしといたやつだよね、そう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 、そう。え、これママの、ママの、ママの、パパのじゃなくて、うん、とりあえずパパもこれ欲しいなと思ったんだけど、ママがとりあえず面白そうだねこれって言ってたから、ママにプレゼントして、ママが良さそうだったらパパも買おうかなみたいな
パパも買おうかなみたいな。マジか。うん、ママに、お誕生日ね、3月20日の時、何もあげてないからね、イーシャンとね、一応話したの、なんかあげようかって言って、で、これ面白そうだなと思って、これを内緒で買いました。はい、ありがとうございます。では、ママにあげてください。はい、はい、じゃあ、シーシーはイーシャンが抱こうか、アップしようか。はい、これは、これはまた今度ね。やったー。はい、では、開封の儀。え、これ、どっちの色？赤。あー、なんかママ赤の方がなんか良さそうな感じだったから、赤がいい、赤にした。どっちがいいかな、どっちがいいかなっていうか顔やってなかったんだけど。よいしょ。はい、出てきました。はい、じゃん。うおじゃん。これが未来型の靴スニーカーだね。すごー。全然重くないよこれ。重くないよ。まあ、これなんかあれだね、これが入ってるからその分ね。すごい。はい、こちらが電動なのかな。これ何が？これもかっこいいな。そうだね。何これ？なんかすごいね。なんか充電器が入って、あ、充電するやつね。あ、靴を充電するんだね。これは充電器？なんだろう。すごくない？いいじゃん、靴充電するんだよ。靴を充電するんだよ。靴充電？そう、すごくない？はい。充電器とスニーカーが入ってたんだね。はい、はい、では早速充電してみますか。はい、充電せずにはまだあれなのかな。多分何もなんないと思うよ、ね、なんかわかる？あの充電の仕方とか履いてみよう、とりあえず。え、超かっこよくない？充電してみようか。うん、ネットに、書いてある情報によると片足がだいたい 400g、 400g ぐらいの重さらしい。 400g ってかなり軽いと思う。うん、うん、で、あと充電は磁石になってて、それをひっつけるだけでいいんだって。そう、後ろと、そこと、あ、ここ、こんな感じ。そうそうそう、それで充電できるらしい。簡単じゃん。すごいよね。なんか光ってる、ここ見して。充電できてるっていう感じだね。光ってるよね。はい、電気を消すと分かると思うんですが、充電してる場所が光ってます。すごい、点滅してるね。はい、今充電をしてるので、はい、充電が完了次第ママ履いてみようか。はい、楽しみだね。シュッてなるかね、シュッてなるんじゃない？シュッてなるかな、ね、フィットするんじゃない？ね、楽しみ。はい、充電が完了しました。はい、ではママ説明お願いします。ここに、はい、なんか 早送りみたいな、ここね、うん、マークが2個ついてて、はい、でここでこう1回履いて調整をして、はい、でこれを同時に2秒以上押すと固定されるので、はい、次履いた時にこうピンっていうふうに。ああ、なるほど。その2秒間押すことで、ママのサイズ感を維持してくれるわけね。記憶するみたいな感じだと思う。はいはいはい。で靴を履いたらもっとフィットする。そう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 、ウィンって自動でここが閉まる、はい、ようになります。じゃあ早速履いてみますか。はい、はい、お願いします。はい、それではママお願いします。うおー、自分でフィットしたね、自動で。閉まったね。すごい。はい、今度は緩めるときはどうするんですか。緩めるときはここをこうやっ
手動ね。はい、手動。はい、ボタンを押すと緩むんだね。それではもう一度お願いします。すげーな。はい、じゃあ手動で緩めてください。はい、はい、すげーね。すごい。はい、あと横の部分が光るようになってて、かかとの部分も光ります。はい、すごい、すごいね。超未来的じゃない。かっこいい。どうも。かっこいいね。かっこいいね。ちょっと後ろ向いてみて。はい、後ろはこんな感じ。すごいね。めちゃかっこいい。はい、今度はいおりくんが書いています。はい、はい、じゃあお願いします。せーの。すごいね。すごい。どう、欲しい？欲しい。これ欲しい。学校に入ってきたい。うん、やばいね。超かっこいいよね。うん、シュッシュッフィーンみたいな感じだもんね。え、みんなびっくりするんじゃない。何それ、何ウィンウィン言ってんだけどみたいな。ただこんなのさ、何キッズあったらさ、もうもったいなくてね。え、値段的にね。すぐ履けなくなっちゃうからね。そうだよね。すぐ成長しちゃうからさ。8万1000はね、さすがにね。安かったらね。いいね。ね、いいんだけどね。まあ、けどね、これね。かっこいいね。これ欲しいな。欲しいな。ね、欲しくなるよね。これパパも欲しいわ。やば。パパこういうの好きそうだよね。いや、この人好きだよ。うん、こういう未来的なやつ超憧れる。うん。超かっこいい。だってさ、普通に考えてさ。足入れたら勝手にフィットするんだよ。それすごくない？紐のこと考えないでいいもんね。ねえ。あ、紐がみたいなね。ねえ。考えなくていいから。基本かかとなの？うん。なんかね、かかとに体重をグッと入れるとそうウィーンってしまう。ウィーンってしまうんだ。すごいね。こんなの。学校で履いてっても暴れられたらさ、バーってなっちゃう。汚れたらさ、もうもったいなくてさ。もったいないよ。ねえ、もったいないよね。家に飾っときたい。家に飾っときたい。あの空へ。サプライズプレゼントドッキリをしましたね。はい、はい、プレゼントの中身はこちら、ナイキのハイパーアダプトをプレゼントしました。はい、はい、ママいかがでしたか。とっても嬉しかったし、はい、2人ともどうもありがとう。いえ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 いつもね、お世話になってるもんね、ママにはね。ね、これからもママよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、もうあれだよ、ママ履き潰しなよこれ。分かった。汚れてもいいっていうわけじゃないけど、まあ、うん、なんかせっかくだから履いてほしいじゃん、うん、履いてほしいでしょ、うん、ね、もったいなくてね、履けないけど。そう、もったいなくて履けないけど、うん、いっぱい履こうかな、ね、うん、なんか今日はちょっとこれ履こうかなっていう日は履いてほしいなと思います。はい、はい、次回もまた皆様ゆうりくん TV でお会いしましょう。バイバイ。バイバイ。シュシー。イエーイ。